はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、宝酒造また来ました。限定生産の、黄金缶割りです。アルコール度数が、7%。7% で果汁が 0.5%。甘味料0、プリン体0、糖質が 80% オフ。これは飲んだことないっすね。多分。原材料名が、焼酎と、焼酎過去国内製造と、黄金缶果汁と、レモン果汁と、糖類と酸味料と香料とカラメル色素。黄金缶っていうのもそもそも聞いたことない。まあ、あれですね。まあ、イオ缶みたいな感じですか。だから焼酎ハイボールは東京下町の大衆酒場で生まれた元祖チューハイの味わいを追求した切れ味爽快な辛口チューハイです。黄金缶はゴールデンオレンジとも呼ばれる、黄色の、果皮が特徴的な、果実です。黄金缶ならではの、爽やかな酸味とすっきりとした、後口を、この時期だけの限定生産でお楽しみください。マジでどうでもいいんだけど、宝酒造のさ、株持ちたいぐらいの好きなんだけど。金があればな、多分、一株、確か100株ぐらいじゃないと、最低買える株が確か100ぐらいなんですよ。宝酒造大好きすぎて、マジで。あれなんだけど。一つ許せねえのは、焼酎ハイボールドライの、違う、焼酎ハイボールのドライ。あれがまずくなったっていうのが、正直、腹立たしいんですけどね。まあいいや、カンピー。うん、これは、これ、イオカン。イオカンよか若干酸味が強いですね。酸っぱい。うん。イオカンより酸っぱい。と思う。うん。うん。まあ、柑橘系の、ちょっと酸っぱめの、あれですね。うん。これいつ発売したの？だいたい書いてねえんだよ。書いてねえんだ。書いてねえんだ。黄金缶。だいたい黄金缶っていうのはそもそも聞いたことがない。あ、これはゆずだ。ほとんどゆずの味だ。これ、ゆず。これゆずです。これ、ゆずだ。味。まあ、うち農家だったんですけど、実家が農家で、冬になると、ゆず。ゆず湯ですね。ゆずを、風呂にバーって全部入れて、まあ、湯船に浮かべて、ゆず風呂みたいな。
やってましたね。これほとんど見た目ユズだな。うん。何が違うのか全然わかんないけど。まあ。うん。黄金感の、主には黄金感、もしくはゴールデンオレンジと呼ばれている。黄金感は花皮が黄色く、扁平型で重さは60から80グラムぐらいと、小さめ。爽やかな香りで、果汁が多く、酸味は控えめです。あ、そうなんだ。結構酸っぱいけどな。結構酸っぱめですね、これは。うん。見た目は酸っぱそうですが、酸味の少ないグレープフルーツのような感じで、甘くて食べやすいです。あ、そうなんだ。あ、そう。まあ、個人的に言うと、レモンとグレープフルーツの中間ぐらいの酸っぱさはあると。これを飲む限りでいくと、割かし酸っぱめですわね。うん。黄金感は春に出回るので、気温が高い場合は冷蔵保存でも良いでしょう。うん。なるほどね。黄金館は愛媛県や静岡県で、多く栽培されています。これ愛媛県って愛知県と違うんだよな。俺いつも間違えんだけど。愛媛と愛知のあれが、これ愛知なのか。だって、一文字目が愛媛って愛って書くじゃん。どっちがどっちなんだろう、全然わかんないんですよ。地理がクソみたいに頭悪いんで。愛知なのか、愛媛なのか、まずわからないですよ。パッと出されて、愛媛なのか愛知なのか、んってなるんですよね。これ多分俺がバカなだけなんだ。多分バカなだけなんだけどさ。あれ、愛知県ってどこにあるの？地理疎すぎるんだよ。愛知、地県、あ、やっぱ愛知はあれなんだ。あ、そっか。でも愛、一文字目がまず愛ってなってるのが、どっちも愛知県と愛媛県って同じじゃん。あ、これ名古屋か、愛知県って。本当にめんどくせえな、もう。普通に愛知県じゃなくて名古屋県にしろよ、もう。わかんねえよ。愛知県じゃなくて名古屋県にしようぜ。愛知と愛媛って、マジわけわかんないんだけど。本当に。多分わけわかんないの。まあ俺だけなんだろうけどさ。まず 100% わかんないもんね。うん。愛知と愛媛どっちなのか、まず、んって見た、一瞬見た時点で、は？ってなる。とんでもないこの IQ の低さ。これ愛媛です。愛媛県や静岡県で、栽培されている。シーズンは、3月から5月頃。うん。
本題に行きましょう。タカラ焼酎ハイボールの黄金缶割り、数量限定発売。うん。こちらはですね、黄金缶割りは1月の15日より、数量限定で発売となっております。今現在、3月の28日なので、1月15日から、2ヶ月半ぐらい経ってますね。俺のダメなところはここなんだよな。たまに言われるんですけど、リスナーのコメントで、もう売られてねえじゃんっていう。お前もう紹介するの遅すぎるわっていう。ね。クレームが来るんですよ。まさにその通りなんだよ。だから、もうなるべく、僕だから季節限定とか期間限定っていうのが本当に多いんですよ。酒においては。チューハイとか、第3のビール、もしくは生ビール。ね。この3種類で、期間限定ってやつがものすごい多いんですよ。で、ものすごく多くて、個人的に、一応メモ帳で、メモで、全部その、朝日、札幌、キリン、あとなんだっけ、サントリー。で、この宝。この中の5種類。で、一応全部チェックしてるんですよ。いつ発売かとか、酒ガチ勢すぎて、いつ発売するかっていうの全部メモってるんですよ。スマホのメモ帳にメモってて、そうなんですけど、メモってるんだけどさ、ぶっちゃけさ、本当に半端ないんですよ。季節限定とかむちゃくちゃ多くて、収集つかないですよね。だからどうしても遅れてしまう。だからなるだけ、酒動画自体、ほとんど俺の生きがいみたいになってるけど、もうなるだけ、やっぱ個人的にうめえっつって、ね。やっぱリスナーにもやっぱうまいってことを、ね。お酒好きな人多分大多数なんで。やっぱその人たちにも、俺が個人的にすげえうまかったら飲んでもらいたいわけです。だからもうそういうのをなるべくもう少なくしていこうっていう。ために、飲むのはもう季節限定のやつから飲むと。もう期間限定、季節限定。それと季節限定のやつと、いや、季節限定じゃないやつに、まず二つに分けるんですよ。で、だいたい動画アップするのが、毎日、アップするとして、一日一本酒動画、あげるっていう、ことで、だいたいやってるんですけど、それでも追いつかないぐらいのレベルなんですよね。マジで。本当に。で、またほら、個人的にね、飲みたい気分じゃないとかさ、そういう体調とかの考えてくると、なかなか難しいんですよね。
なかなか。まあ理想と現実というのはなかなかやっぱり、まあ、あるんですけど、うん。だから最近で言ったら本当にマジで、リスナーに最近飲んでほしいっていうやつも結構ありましたからね。朝日の極上。朝日の極上と、麦とホップの、本熟。この2点。で、朝日の極上は、あれはうまいんだけど、あれ常にもう多分季節限定じゃないんで。まあ割かし、まあ猶予はあるよね。まあだけど、まあ札幌のね、麦とホップのあの本宿はマジであれ、とんでもないから。とんでもないあのコスパのやつを出されたんで、マジで、やべえと思って、速攻で、これみんなに知らせないといけないと思って、速攻で、アップしたけど、まあ、あとあれっすね。プレミアムモルツの、プレミアムモルツの、サーバーのやつだ。あれも個人的にはめちゃくちゃまあ、本当はサントリー嫌いなんですけど、うん。サントリーは大嫌いな人間なんですよ。でもね、嫌いだから全部否定するっていうのはやっぱおかしいんですよ。うん。全部が全部、否定してっていうのは、ちょっとやっぱり、おかしい。まあ、国とかでも、中国と韓国と北朝鮮、俺大嫌いな人間なんですけど、でも、その中でもやっぱり、なんていうかな。やっぱ10人十色なんですよ。うん。ちゃんといい人も絶対いるんですよ。まあ、そこなんだよな。たとえそいつらが9割9分9厘、全員クソみたいな、敵、まあ、日本にね、敵対してきたとしても、9割9分9厘、つまり 99.9%。まあ、クソみたいなやつだとして、残りの 0.1% は、いい人はいるんですよ。うん。だからそこっていうのはやっぱり、認めていかないと、ダメなんですよね。うん。だと思うんですよ。やっぱり。うん。やっぱ中にはいい人がいるんで。うん。やっぱだから人間っていうのは、まあ俺もよく言われるんですけど、見た目すげえ怖いとか、なんかヤクザだろみたいなこと言われるんですけど、なんか人間っていうのは見た目で、まあ大体判断するんですよ。
それは普通なんですよ。それは普通なんです。だから見た目で判断するっていうのは、だから間違ってるとかではないんですけど、それは当たり前なんです。だってぶっちゃけ知らない人間だったら、見た目以外で判断つかないでしょ。ろくに話もしたことねえんだから。他人なんてそんなものですよ。ね。だからよくヤクザですかとか、ヤクザですかとかって言われるんですよ、ね。よく言われるんですよ。よく言われるんですよ。大体この状態の時は。大体このこういうグラサンをかけたりすると、言われるんだけど。まあ、それっていうのは仕方ないですよね。誰が悪いとかではないんです。誰が悪いとかではない。それはわかるんです。まあ、まあ、かといって、じゃあ見た目で判断するなっつったら、なあ、見た目通りの人間だっているわけで、それはしょうがないですよ、ね。だからね。あ、やっぱプリッツうめえな。これ何？これ何グラム入ってんの？あ、55g。これはあれだわ。これ1個100円ぐらいする。100円なんですよ。55g か。ちょっとやっぱ高えな。55g100円ってことは結構高いんですよ。俺の中で。だいたい俺が、つまみで、酒のつまみにするのがポテトチップス。の、小池屋の、小池屋の海苔塩なんだけど、あれが好きでね。小池屋の海苔塩がだいたい60g。60g でね、だいたいね、ね、70円ぐらいで買えます。まあ、やっぱあれかな。ポテトチップスの、ピザポテトとかね。ものすごい酒に合うんですよ。ものすごい酒に合うんですよ。まあでも、
これうまいな、本当に。プリッツ。うまいわ、これ、本当に。グリコ。やるな。プリッツ史上最も細くカリカリ食感に焼き上げました。カリッとした心地よい食感で、次々手が進む美味しさです。たっぷり楽しめる100本入りって書いてある。はぁ、あ。久々にうまさに気づいたな。これ10年ぐらいの、10年ぐらい俺マジプリッツ食ってねえと思うよ。プリッツシリーズ、10年は食ってねえわ。うん。本当に10年ぶりぐらいに食った。やっぱうめえ。うめえなあ、これな。やっぱちょっと高いけどな。うん。うまいわ、これ。これうまいな。特にあの、トマトプリッツが一番うまいね。うん、ただね、あの、居酒屋ってさ、まあ俺基本的に一人でしか行ったことないんですけど、やっぱね、居酒屋一人で行くのってね、割かしね、難易度高いんですよ。割かし。うん。割と難易度高いんですよ。で、まあ、おまけに、まあ、やっぱ行ったからには動画とか撮りたいじゃん。で、まあ、それなんだよな。だからぶっちゃけな話、盗撮みたいな感じなんですよ。うん。悪い感じでいくとね。うん。んで、おまけに、録画したとしても、スマホで録画してさ、たとすんじゃん。そうした後にその YouTube とかにアップすると一番問題になってくるのは大体音なんですよ。BGM なんですよ。店で流れてる BGM が、あの、ジャスラックとかいうゴミカス企業によって、あの、規制を受けるんですね。そういうこと。で、規制を受けたことによって、もう音声が丸々カットされたりとか、あの、ミュートにされるんですよ、音は。前あったんですよ、それ。音声がすべてミュートにされて、で、おまけに、まあ、いわゆるこの金がもらえなかった。その動画はもうあの、収益対象ではありませんみたいな感じで。うん。で、まあ収益対象になりませんだったらまあわかりますよ。別に。いいんすよ。
それだったらいいんですけど、マジでたまに、ミュートになって何を言ってんのかもわからないっていう。まあ、でも、居酒屋で一人で喋ってるのもおかしいな話よね。まあ喋ったとしてもまあ、でも、ミュートだとマジで本当に何も伝わんないよね。うん。ミュートになったとしたらもう何にも伝わってこないよね。本当に。誰がこんな動画見んだよって話。ああ。誰がこんな動画見んねんって。無音だぞ。無音の動画誰が見たいって思う。ま、いっか。今度、堀切勝負園駅まで行って、そのあれ、なんとかかんとか飲んでこよう。あそこの、居酒屋行ってこようかな。うん。でも、堀切勝負園駅か。遠いんだよな。でも大体、あそこら辺なんですよね。台東区。多分台東区なんですよ。おそらく。堀切勝負園。あ、全然違うわ。葛飾区かな？あ、葛飾区なのかこれ。これ葛飾区これ。あ、葛飾区ですね。でも結構遠いんですよ。まあ、葛飾区と、あと、台東区ですね。大体。下町ハイボールとかが売ってる、まあ、飲める居酒屋は大体そこら辺ぐらい。うん、まあ、割かし遠いんですよ。まあ、やったとして、その動画撮ったとしてですよ。まあ、無音になったらもう何にも面白くもないですよね。うん、いや、かといって、じゃあお前、お店に、ちょっと録画したいんですけど、いいですかみたいなことも言うことは、俺絶対しないんです。なんでかって？なんでかって思うでしょ？俺が対人恐怖症だからです。見知らぬ人間がものすごい、喋ることはできません。うん。なんで、まあ、うん。仕方ないっすね。うん。うん。いわゆるコミショーみたいなもんです。コミショーの上位版みたいな感じ。まあ、でもな。うまいな、このプリッツ。
まあ、ただでさえ居酒屋っていうのは人が、この、他の、ねえ、客とかがいるわけでしょ。そう考えるとやっぱりあれっすよ。割と怖いんですよね。うん。まあ、とりあえずちょっとチェックしときましょう。またいつかちょっと行くかもしれないんで。一応、さっきの、どこだったっけ？堀切勝負園駅の、どこつった？どこって言ったっけ？堀切勝負園駅の近くの、きよし。うわぁ、これいいなぁ、ほんとに。これはマジで飲みてぇわ。何があれかって、このさって言ってもわかんないか。瓶の炭酸水が、すごいんですよ。だから。瓶の炭酸水。これっていうのはもう東京にしかなくて、で、さらに東京の、水道水を使って、るっていう。東京の水ってよくまずいって言われますよね。うん。よく言われるんですよ。それなのにもかかわらず、これ東京の水道水使って、炭酸作ってる会社があるんです。うん。東京にね。で、まあ、何が違うかっつーと、何が違うんですかね。うん。俺も本当に炭酸水は結構マニアなんで、炭酸水マニアなんで、東京、炭酸水、ググります。これがね、東京の下町に本当にいっぱいあって、炭酸水。下町の炭酸水っていうのがいっぱいあるんですけど。まあ、いわゆる、生ビールの、大瓶とかと一緒で、瓶を回収、まあ何度も再利用するんですよね。うん。うん。で、まあ非常に経済的というか、まあエコロジー。っていうのかな？うん。で、まあ、炭酸のその、粗さとか、もその会社によって違ったりとか、まあ、するんですけど。やっぱり一番の、凄さっていうのが、まあ、俺の中でいくと、やっぱ瓶なんですよ。瓶。
まあ、わかりやすく言うと、このグラス、ね。この金宮のグラスあるじゃないですか。じゃあこれがもし、ね、ガキ用の、あの、プラスチックのコップ、取っ手付きの。で、これを飲んだらどうなるかって話。もう確実にもう、あの、まずいって感じるじゃないですか。そういうもんですよ。いわゆる。確かに、目つぶって飲めば多分一緒なんですけど、お酒ってやっぱそういうのではないんですよ。うん。わりかしやっぱ雰囲気とか、見た目とか、結構重要で。うん。なんかしら見て楽しんで、やっぱ、ねえ、だってグラスなんてその典型じゃん。めちゃくちゃグラスが超さ、かっこいいグラスとかでさ、飲んでさ、味変わるっしょ。人間の味覚なんてその程度のもんなんですよ。人間の味覚なんてね、あの、見た目で変わるんです。うん。そこっすね。うん。だからやっぱり、まあそういった見た目とかも、まあ、あるんですよ。やっぱりお気に入りのグラスとかで、あの、飲みたいじゃないですか。俺も本当にグラスマニアで、もう何十個も持ってるけど、グラス、何個持ってるかな。すげえグラスが好きで。もう多分10個か20個、20個ぐらい持ってんじゃん、俺。そこに並べてあるんだけどね。うん。やっぱね、あの人間、飲むグラスとかで、味変わってきたりするんですよ。うん。うん。そういうもんなんですよ。うん。うん。だから、まあ、グラスっていうのは非常に、まあ、重要な。ものなわけです。で、特にグラスとかっていうと、やっぱ非売品みたいな感じとかあるじゃん。ウイスキーについてくるグラスみたいなとか、最近で言ったビールでついてくる、ビールワンケース買ったらついてくるみたいなとか。うん。ああいうの本当に好きで。ギネスビールとかの、
あのグラスとか、ものすごい好きなんですよ。まあ、俺は、割かし完璧主義な、完璧主義者なんで、なんか、その、まあ、好きな、銘柄、ビールとかの銘柄とか、のグラスとかだと、本当にあの、欲しくなっちゃうんだよね。うん。まあ、結構やっぱり付属、あの、ね、付属してたりすんじゃん。ね。酒に付属してたりするでしょ。あれって、ほとんどの場合、グラスが、うわー、グラス欲しいってなって、仕方ない、これ本体、あの、ジュースじゃねえ。酒いらねえけど、グラスだけ、グラス目当てで買うわ、みたいな。結構あるんです。まあ、あと好きなメーカーとかさ。まあ、これだったらほら。金宮。まあ、これ焼酎のメーカーなんですけど、これはもう大好きなんで。うん。ただ、俺が好きなこの宝酒造のグラスがないのはちょっと残念ですけど。あったら確実に買うんですけどね。あと、ホッピーとかの。ここにホッピーって書いてあって、っていうグラスとか、ホッピー自体も大好きなんで、やっぱり、うん、そこら辺ですよね。ああ。やっぱグラスってやっぱ違うんだよな。自分の、好きか嫌いか、グラスって本当に、うん、だから本当にクソみたいなダサいグラスとかさ、プラスチック製のグラスとかでさ飲むとさ、酒をね飲んだ時のあの味の違いよ。人間って結構ほら、視覚で判断して、まあ影響結構でかいんですよ。よくあるのが、夏に青いカーテンとかを、もう一面ここら辺全部青くすると、あの、涼しく感じるんですよ。で、逆に赤にすると、暑く感じるんです。だから、うん。色っていうのは本当に重要だったりとか、うん、するんですよ。見た目ってのは意外と重要で。
これ本当にあの、だから夏だったら爪、あの、青いやつ、一色にすると、本当にあの、暑く感じないですからね。これがすげえんですよね。人間って不思議だよね。まあこれはこれ普通ぐらいちゃうか、別にそこまで。はい、2243です。ご視聴ありがとうございました。